皆様こんにちは、セリナです。今回は5月2日より発売中のトム・フォード・ビューティーアーキテクチャソフトマットブライリングクッションファンデーション SPF40 をご紹介していきます。こちらのチャンネルではメイクアップアーティストとメイク講師、そしてラピス認定16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私がパーソナルカラーを交えた新作デパコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。先日、トム・フォード・ビューティー様の新作発表会にご招待いただき、顔の造形美まで整えるという話題の新作クッションをお試しさせていただきました。今回の動画では既存のツヤタイプ、ジェード&イルミネートファンデーションと付け比べをして、それぞれの塗り心地、カバー力、毛穴の成功化、4時間後のマスク崩れ、そしてお直しに使った時の仕上がりをご紹介していきますので、少しでもクッションファンデーション選びの参考になれば嬉しいです。他にもベースアイテムの比較動画はもちろん、パーソナルカラーを交えた新作コスメのレビューも行っておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。トム・フォード・ビューティーアーキテクチャソフトマットブラーリングクッションファンデーション SPF40。 美肌だけでなく顔の造形美まで整える。肌のノイズを取り除いたソフトフォーカスフィニッシュで目鼻立ちの美しさ際立つ欠点のない明るく端正な肌へ導くクッションファンデーション。24時間よれ崩れを防ぎ、つけたての仕上がりがずっと続く。長時間潤いに満ちた肌へと導く。 SPF40 PA3 プラスで紫外線からもしっかりと保護。それでは新作クッションの実際の塗り心地や仕上がりをご紹介していきます。まずファンデーションを塗る前にこちらの下地、ジェード&イルミネートソフトラディアンスプライマー SPF25 を使っていきます。SPF25PA2 プラスの紫外線カット効果とナイアシンアミノなどのスキンケア成分が配合されていて、みずみずしい質感です。肌に置いて伸ばしていくと、かなりみずみずしい乳液のようなテクスチャーで、塗りやすさと保湿力を兼ね備えています。潤いを与えながらしっかり肌を保護してくれる感じがあるので、乾燥が気になる時にも使いやすいですが、ベタつきや重さも気になりにくいので、夏場にも安心して使えそうですね。まずはこちら側半分にプライマーを塗ってみました。ほんのり明るいピンクカラーがついているので、下地なしの方と比較をすると、自然に内側から発光するような明るさとツヤが出ています。綺麗なツヤが出ますが、近くで見るとこんな感じで、パールで作ったツヤではなく、輪っかで作ったみずみずしいツヤなので、毛穴も悪目立ちしにくいです。水分と油分のバランスが良く、ベタつきは感じませんが、もっちりした肌に整えてくれます。では、新作のアーキテクチャソフトマットブラーリングクッションファンデーションを、ツヤタイプのこちら、ジェード&イルミネートファンデーション SPF45 と付け比べしてみたいと思います。まずはこちら側にツヤタイプを塗ってみます。既存のツヤタイプはこんな感じで、クリーミーなテクスチャーで一度塗りでも赤みや色ムラをしっかりカバーしてくれて、光を反射するツヤが綺麗に出るのが特徴です。しっとりしているクリーミーテクスチャーなので、乾燥や毛穴が気になる時にも塗りやすいです。はい、まずはこちら側半分に既存のツヤタイプを塗ってみました。肌全体に光の反射を受けたような滑らかなツヤ感がとても綺麗ですよね。近くで見るとこんな感じです。赤みや色ムラはもちろん、この辺りにあったニキビ跡などもしっかりカバーしてくれるコンシーラーいらずのカバー力が特徴的です。質感はしっとりしていてクリーミーなので、毛穴や凹凸を埋めつつ滑らかに整えてくれる毛穴補正効果もあります。では反対側に新作クッションを塗っていきます。こんな感じのドーム型のメッシュクッションなので、パフに均一にファンデーションを取ることができます。付属のパフの上半分に取ったら、この高い位置につけて広げていきます。
潤い感もありますが、重さがなくてさっぱりしているので、夏にも安心して使いやすいテクスチャーです。一塗りでもこんな感じで、赤みや色ムラはもちろん、毛穴や凹凸のムラも綺麗にカバーしてくれます。スポンジの先端部分を使うと小鼻の横もカバーしやすいです。はい、こちら側には新作のクッションファンデーションを塗ってみました。ツヤタイプと比べると新作クッションの毛穴や凹凸が滑らかに整っている感じと、自然な肌感のある仕上がりがわかりやすいと思います。名前にソフトマットとありますが、重たいマットではなく、顔を動かすと自然に光の反射も感じられて、夏場に使ってもテカリに見えないような自然な立体感を残してくれるところがすごく今っぽい仕上がりだなと思います。近くで見るとこんな感じです。こちらのファンデーションも少量でも赤みや色ムラ、ニキビ跡なども綺麗にカバーしてくれるカバー力の高さもありますが、カバー力だけではないソフトフォーカスフィニッシュで肌表面の毛穴や色ムラなども目立ちにくく、自然な均一肌に仕上げてくれます。アップで見るとこんな感じの違いです。そして肌表面もパウダーを塗る前ですが、油分っぽさやベタつきを感じにくいです。ちゃんと潤い感はあるので、乾燥が気になる時にも塗りやすいテクスチャーですが、肌表面のベタつきや重さも気にせずに使えるので、いろいろな肌タイプの方におすすめです。滑らかで内側から発光するようなツヤ肌に仕上げたい方はジェード&がおすすめ。カバー力があるのに肌っぽい軽やかさと立体感、毛穴や凹凸を自然にカバーしたい方は新作のアーキテクチャがおすすめかなと思います。ではこの上にフェイスパウダーをブラシで軽く塗って4時間ほどマスクで過ごして崩れについて見ていきたいと思います。はい、あれから約4時間ほどマスクのまま過ごしました。崩れについて見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。4時間の間に何とか汗ばむ場面がありましたが、どちらのファンデーションも塗りたてのカバー感を綺麗に保っているのがわかりやすいと思います。そして近くで見るとこんな感じで、クリーミーな質感のツヤタイプもマスクの摩擦を最小限に抑えてくれていますが、新作クッションはさらにマスクの摩擦にも強く、ファンデーションが毛穴に落ちたり、皮脂と混ざって薄まる感じもなく、光も最小限に抑えてくれています。アップで見るとこんな感じです。そして肌表面を触った感じは、ツヤタイプは塗りたてからのクリーミーな保湿感を持続しているので、小鼻周りなどは結構しっとりしている感じはしますが、新作クッションは小鼻の横も塗りたてと同様のさらりとした質感を保ってくれています。4時間の間に乾燥したりパサつく感じも気になりませんでしたが、皮脂やベタつきにも強いところがすごく優秀だなと思います。では軽くティッシュオフをして、それぞれお直しをしていきたいと思います。まずはツヤタイプです。ツヤタイプはカバー力が高いですが、かなりクリーミーなので、お直し用として使ってもこんな感じで、下に残っているファンデーションやフェイスパウダーとも綺麗に馴染んでくれます。カバー感と綺麗なツヤが復活しますね。では新作クッションもお直ししていきます。こちらはツヤタイプと比較をすると油分が少なめで軽やかですが、それでも適度な潤い感もあるので、上から重ねても綺麗に馴染んでくれますね。重ねていくと毛穴カバー効果がどんどんアップしていきますね。はい、それぞれ上から重ねてお直ししてみました。新作クッションもベタつきを抑えた軽やかな仕上がりですが、少量ずつをしっかり馴染ませていくと、どんどん毛穴を埋めてくれて、毛穴カバー効果がアップする感じがしました。お直し後、アップで比較するとこんな感じです。はい、ではこんな感じで5月2日から発売中のトム・フォード・ビューティー新作クッションファンデーションをご紹介していきました。カバーしながらも厚みや重さの出ない仕上がりで、毛穴や凹凸をフラットに見せてくれる立体的な肌に仕上がるところがとても綺麗でした。気になった方はぜひチェックしてみてください。
メイクについてのご質問や、こんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。